人の男性が瀬戸内海に面した桟橋を訪ねた。まあ、上陸したのはここと言って。上がったのはここです。八家に、八家でもご存じないかも分かりませんが、あのポンポンって音のする蒸気船に乗せられて、ここに上がったんです。で、ここで、白石春夫さん、1946年4月3日、原爆で焦土となった広島に、台湾から兄弟4人だけで上陸した。台湾に生まれ、台湾で両親を亡くした白石さんにとって、両親の祖国、日本は初めてだった。日本は綺麗だって聞いてきたんです。教科書に日本の国がとっても綺麗なところだって書いてあったから、まさか原爆でむちゃくちゃにやられるとは思わなかったんで、ガラクタの山です、ずーっと。引き上げ船で帰国した人々は一人去り二人去り、気がつくと身寄りのない白石さんたちだけになっていた。で、待っとっていくら待っとっても誰も迎えに来てくれない。ほんでどうしたらいいんだろう思って、日本は初めてですね。待っとったら、よく覚えてないんですが、神栗先生が来られた。神栗頼人、当時26歳、陸軍の見習い士官だった神栗は、終戦直後の広島で原爆孤児をはじめ戦争で親を亡くした子どもたちを保護する児童養護施設を立ち上げた。神栗が立ち上げた児童養護施設は50年前東広島市に移転した。広島新生学園、現在さまざまな事情で親と離れて暮らす子どもたちが共同生活をしている。園長の神栗哲夫、神栗頼人の長男だ。学園の片隅にひっそり佇む小さな建物がある。そこには、これが引き上げてきた子供で75年前亡くなった子です。終戦直後、この学園で亡くなった子供たちの遺骨、その数10体。南千代子、南花子、南和子、こういう南、兄弟じゃなくて名前も分からずに亡くなった子で、フィリピン、台湾、南から帰ってきた子だから南と名前を付けてます。学園には設立の由来を示すものが残っている。これ全部原爆で焼けた石です。元町から持ってきたの全部。うちは原爆で、新生学園原爆でできた施設ですから、なんとか原爆のを残したいと、それで石を玄関に引いてます。原爆の熱線を浴びた石、神栗が新生学園を立ち上げたきっかけ、それは原爆だった。原爆は一瞬にして数多くの孤児を生み出した。6日の朝はからりと空は晴れ、非常にお天気であった。僕たちは学校で勉強していると、急にズドンと大きな爆弾の落ちた音がした。家は影も形もなかった。みすぼらしい格好をした12、3の男の子が
よその人の買い物かごに入っていた財布を取るが早いか、一目散に走って逃げていった。早速僕も真似すると、うまく財布がすれたので、すぐ闇市に行き物を買って食べた。僕はすまないなどと思わなかった。生きるためにはこうして取るか、人を殺してお金を取って食べていくほかはないと僕は考えていた。私は広島市にあるテレビ局で働いています。5年ほど前、取材の中で新生学園を知りました。幼い頃に両親を亡くし、原爆を受けた祖母の下で育った被爆三世の私は、孤児となった子どもたちのために施設を立ち上げた上栗頼人という青年のことをもっと知りたいと思うようになりました。学園に建てられた慰霊碑、そこには上栗の思いが自筆で刻まれている。その締めくくりは、燃ゆるあの日ぞ悔い深し、あの日20代の青年が抱いた悔いとは何だったのか、戦争孤児とその救済に奔走した元陸軍軍人の知られざる記憶を紐解いていく。76年前、1945年、昭和20年8月6日、広島市に駐屯していた陸軍の見習い士官だった上栗頼人は、一晩だけの休暇をもらって広島市郊外にあった実家に戻っていた。そこであの瞬間を迎える。午前8時15分、広島市中心部から感じた強い光と爆風。上栗はすぐに自分のいた部隊へと向かった。上栗の長男哲夫は父からその時の様子を聞いている。たくさんの人はもう服なんか焼けてない、もう皮膚が溶けてる人もいる。そういう人が父の水筒を見てですね、兵隊さん水くださいと。ところが当時の軍隊のお医者さんから、大やけどをしている者には水を与えちゃいかん、水を与えると死ぬと、殺すようなもんだということを鉄則を受けておったもんですから、この人たちに水を与えたら死ぬかもわからんと、殺したらいかんと思って水筒を隠したんですね。やっと町の中心あたりまでたどり着くと、横川橋のたもとで赤ん坊の泣き声を聞いた。で近づいてみたら、もうそのお母さんは死んでて、赤ん坊はやけどしてるけどまだ命ある、でももうこの子も死ぬだろうと、苦しいだろうと。で唯一水筒の蓋を開けて、その赤ん坊の口に水を含みました。あちこちで力尽きて倒れた人たちのうめき声、髪は逆立ち、皮膚を垂れ下げながら水を求めさまよう人々。苦しむ人を目の前に何もできず、上栗はただただ地獄の中を歩いた。所属する部隊では戦友の亡骸を荼毘に付す日々が続いた。その最中、8月15日はやってきた。長い戦争が終わったのだ。10月になると、フィリピンなど南方の激戦地からの引き揚げ船が焦土となった広島県内の港にも
次々とやってきた。その中に22人の孤児がいた。で、22名の孤児が行くとこない、帰るとこない。それを聞いて父が手を挙げて、今の宇品小学校、あそこに暁部隊という兵舎がありました。陸軍の焼けてなくて、その兵舎を借りて、その22名を預かったのが、いわゆる孤児院の始まりですね。まあ自分は一旦死んだんだと。で、もしあと生きていけるとすれば、こういう孤児たちをね、見ようという、そういう決心が強かったですね。原爆投下から2月半、1945年10月22日、上栗は陸軍の退職金2000円を元手に、旧陸軍の兵舎で孤児収容所を始めた。広島新生学園のスタートである。広島市中区元町、引き上げ孤児の白石春夫さんはこの場所で高校卒業まで過ごした。あれよりちょっとそこは、あの石垣が変わってるでしょ、色がちょっと古いとこがありますね。あそこからこっちでバス道路はこう曲がってますけど、その辺りまでは新生学院だったですね。上栗が立ち上げた新生学園は、終戦の翌年に現在の西区草津東へ移転。そして1947年4月、爆心地に近い中区元町の旧陸軍の敷地に落ち着いた。戦後直後の孤児たちの様子がわかる貴重な資料が取材の中で見つかりました。1945年12月の日誌です。衰弱した子どもたちが次々と亡くなったことが記録されています。一日に5人も6人も死んでいきました。開設して2ヶ月で収容した子どもは220人、そのうち40人が亡くなっています。戦争が終わったにもかかわらず、生きられなかった子どもたち。台湾から兄弟で引き上げてきた白石さんの妹もその一人でした。悲しかったばっかりですよ。とにかく、それで焼けてしまってね、お骨を拾うときに真っ白になって、こう広がってくると。あれを見てまた悲しくなったのを覚えてます。でも絶対会うことできないんだなっていうのを思ったのを覚えてますね。誰もがその日を生きるのに精一杯だった終戦直後、新生学園が置かれた環境は良いものとは言えなかった。特に食料事情は逼迫していた。あ、お腹いつも使ってました。油断しちゃったら取られて飲まれてしまう。油断しちゃったら取られて食べられちゃう。私らはそれ間抜けだからね。のんびりしとるからようやられました。だから余計に腹が減りよった。私たちは当時の新生学園を知る人を探しました。こちらこそよろしくお願いします。広島市安佐南区に住む桐明千恵子さん、当時広島女子専門学校、現在の県立広島大学の学生だった桐明さんは、ボランティアとして新生学園の手伝いをしていました。
さあみんな元気出して歌でも歌おうかって言うから言うんですよ。でそしたら歌なんか歌ったら余計腹が減る言うてね歌わない今考えてみたらかわいそう本当にね。どうやって空腹を満たすか。新生学園は広島城のお堀に面していて、園児たちは鯉やナマズ、カエルを釣って食べた。カエルは美味しかった。針に赤い切れをつけとくんでね。でこうして引っ張ったらね、赤い切れがピョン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 と跳ねる。ピョンピョンピョンと跳ねたらカエルがガフッて食いつくんですね。また抜けんようなそれを釣って煮て食べおりました。園児たちは畑も作り野菜を育てた。戦後孤児は町にあふれました。1948年の調査によると孤児は日本全体におよそ12万人、中でも広島県は6000人近くと全国で最多でした。布団など生活必需品も決定的に不足していた。児童100名を畳90枚に寝起きさせている。子供たちが毛布の上に、一番の毛布の上に3人ぐらいくっついて寝てる。その両側へ学生が寝る。それでこうしくらまんじゅうみたいにして寝て。職員の日誌にも園児たちの健康を案じる思いが綴られている。寒さが一日増しにひどくなる。幼児、寒さのためかよく泣く。食事も何とか考えていただけませんでしょうか。職員の訴えに神栗はこう書き込んだ。誰にも腹いっぱい食べさせてやりたい。温かくしてやりたい。子供たちが温かい衣服がまとえるのなら、神栗が裸で歩く。そんな神栗や職員たちの思いにもかかわらず、施設から逃げ出す園児たちも出てきた。逃亡は一月に延べ100回以上にも及んだ。施設には引き上げ孤児や原爆孤児、戦災孤児などさまざまな理由で親を亡くした少年少女が広島の内外から集まっていました。1946年7月の時点で受け入れていた子どものうち、広島市で罹災したものは34人で、全体の 29% に過ぎません。原爆以外でも戦争がどんなに多くの孤児を生んでいたかを物語っています。引き上げ孤児の白石さん、両親は戦時中日本統治下の台湾でマラリアに倒れた。その台湾で白石さんは米軍機の空襲を受けている。忘れられないのは、逃げながら必死で振り返ってみたときに、撃ってるアメリカ兵が、若い男の人が笑ってること、つまり私たちを人間と見てくれなかったっていうことですね。原爆で両親を亡くした孤児もいた。作文が残っている。僕はすぐに自分のおったところへ行くと、家は影も形もなかった。人を殺してお金を取って食べていくほかはないと僕は考えていた。
当時12歳の少女は、8月6日の原子爆弾で皆亡くなり、私が一人だけ残った。駅におると汽車に乗るお客さんの食べ物などもらえるので、癒しくなって自分でもらい出した。ルンペンを7ヶ月間していました。さらにアメリカ軍の本土空襲など、戦火の最中に孤児となった戦災孤児。広島には周囲の町から多くの孤児が流れ込んでいた。引き上げ3種類ですね。満州方面から、中国から引き上げた、朝鮮半島から引き上げた、引き上げた、それから原爆孤児、それから戦災孤児ですか、駅の方をうろついていたお子さんたち。同じ孤児でも背負った背景が全く違う子供たち。その心を押し量りつつ、世話をするのは困難を極めた。まだ終戦直後、軍人だった頃の習慣に悩む職員もいました。当時22歳の長谷川春夫さんは、自分の言語動作には全く注意を要する。自分も軍隊生活の気分が未だに抜けきれず、軍隊での口調になる。注意すべし。長谷川の日誌に上栗はこう書き込んでいる。子供たちの思惑、心、不心、人気、不人気などにとらわれてはいけない。自分に子供を愛する心が温かくある限り、毅然として前進なさい。しかし、上栗も元陸軍軍人。子供の扱いには慣れてはいなかった。時には手を挙げてしまうことも。年代の信念、手を加えないで天使たちを正すという、正し得るという信念はもろくも破れてしまった。理性を失った我、天使を苦しめる悪魔でなくて何であろう。戦前は保育士をしていた職員の梅田よし、こんな忠告をしている。上栗先生、どうぞ子供たちを喫茶店へ連れて行かないでください。先生らしくないですね。もう少し考え直してください。 4、5人の子供を喜ばせるより全部の子を喜ばせることをお願いします。申し訳なし、気をつけます。こんな点を考えてみても、上栗は若いのです。どしどし注意忠告してください。先生方が何も言われないと寂しい。まだ妻も子も持たない上栗だったが、日々子供たちに接する思いを日誌にこう記している。育てがたし不老児なればこそ、近頃少しずつお父様らしき感情の湧き始めしか我。終戦後2回目の冬、逃亡する園児たちの行動がさらにエスカレートした。毛布2枚と憲兵マントを持ち出す。こたつにかけていた毛布を火の中に蹴り込んで、毛布2枚、布団1枚、やぐらを焼く。窮屈で窮屈でいけんなんですよ。好きな時に寝て、好きな時に起きて、
腹が減ったら大人のあの食べ物をかっぱらって逃げたりって、自由に食べたいだけ食べられたのが、それができなくなったわけですから、自由にならないっていうんで学園から逃げる子いっぱいおったです逃亡した園児たちの多くは駅に向かいました。原爆に家族6人を奪われた原爆孤児の川本正三さん、収容施設はどこもいっぱいで、川本さんは入ることができませんでした。広島駅には川本さんのように家族を失った子どもが数えきれないほど寝泊まりしていました。あの時ね、駅を利用する通勤の人がね、新聞を捨てていくんですよ。その新聞がただ一つを食べ物、柔らかくて食べれた。小さい子がね、みんなあのウエット寒さで死んでいくんですよ。死んだ子はもうすぐゴミとして焼かれてね。無法地帯と化した状態をついて勢力を伸ばしたグループがいた。ね、それはあのヤクザがお兄さんたちが入ってきてね、くすび焼きの道具を貸してくれて、それでいろいろ手伝わされて。僕は帰る家がないので駅で困っていた時に、27、8の若い男の人が来て、君家がないのかと聞いた。それはヤクザの親分でした。僕は泥棒やスリを習いました。駅には不良になりかけた少年少女がうろつき、まるで大人のようにスパスパタバコを吸い散らし、自分らのした悪い行いをも振り向いてみようともしないありさま。その時、私の心はもう悪の心になってしまっていた。広島の不良少年少女の仲間にやや入りかけていたのだった。学園では子供たちによる盗みも頻発した。朝私たちにシャツとか服とか毛布とか支給されてたでしょ。で、私たちはボケてるというか、どっちかいうと引き上げだからあんまり知らない、周り知らないからぼっとしてるでしょ。たすきを見てそれらを取ってね、売りに行くんですから。だから、あの、夜になって毛布着よう思った、かぶろう思ったらないんですもん。子供の中に衣類を持ち出して売った子がいるとのこと。今日また朝早く高崎先生のお金がなくなる。子供たちを疑うのは本当に嫌だ。すさんだ心を持ってしまった子供たち、弱い者いじめをしたり暴力を振るったりする者も出てきた。ナイフを操るのが非常にうまい人がおってね、戦隊孤児の中で。喧嘩したと思ったら、いつの間にか肩の方を押さえてやられた人が血がいっぱい出る。一人の園児が職員の長谷川に包丁を突き出して、首を切ったろうかと脅してきたこともあった。全く悲しい気持ちに陥った。自分たちはどうなっても良いけれど、子供たちは良い道に進ませたいものだ。どうしたらいいのか。白石さんは考えあぐねた神栗の驚くべき行動を目にしている。自分で手を切られたことありますからね。みんながあんまり悪いんで、
こう咲いたことありますよ、みんなの前で集めて。あのゴリゴリいう音がね、もうやれんでね、やめてください言いました。悩む神栗、こんな言葉を残している。逃亡、一種のワンダーホーゲル、渡り鳥である。不老寺日吉丸は三河の矢作の橋の上にて青い鳥をつかんだ。お釈迦様も偉大なる不老寺である。どんなに成長するか楽しみでもあり怖くもある。戦後の混乱の中、渡り鳥を余儀なくされた孤児たち、求めていたのは温かい家族だった。夜、お父さんお母さん帰ってくるかもわからんと言って新生学を抜け出して、あの大滝湖大品湖で岸壁で待ってるという、岸壁の子というのがいたんですね。ところが誰一人親は帰ってきませんでした。でまたしょんぼり子供たちは新生学に帰ってくるという。記憶しているだけでも12回逃亡した。普通の家の煙突から煙が立つのを見たりすると、なんとなく寂しくなり、止めどなく涙が出て、今まで耐えていた孤独感が爆発して、声を出して泣けて泣けて仕方がなかった。どうせ僕なんか親なし子の不老児なんだと力いっぱい叫ぶと、また後から後から涙が出て、孤独感と絶望と腹立ち紛れがごっちゃ混ぜになり、捨て鉢気味になる。心の面影の愛着に耐えかねて逃亡する自分は意志薄弱なのだろうか。孤児たちが心に抱く悲しみをひとときでも忘れさせたい。神栗たちはさまざまな工夫をした。夏休みには氷炭島が見える大乗りへキャンプに行くのでした。水泳着に着替え、寝具など荷造りし、汽車に乗っていく嬉しさに胸が叫んばかりに弾むのでした。秋には山にハイキングに行き、どんぐりや栗の実を拾ったりしたものです。月に一度会った誕生会で食べたすき焼きの味はまた格別でした。子供たちは少しずつ少しずつ落ち着きを取り戻していった。食料事情など生活環境がまだ整わない戦後3年目、1947年の初頭、神栗は新生学園の姿勢として次のような方針を打ち出した。本年の方針として、収容の時期を終わり教育の時期に移りたるため、原則的に不老児の収容は行わざることとす。戦争孤児を受け入れる時期は終わった。これからは教育に力を入れるというのが神栗の考えだった。職員の日誌には神栗のこんな書き込みが残っている。私たちは教育するのです。神栗園長先生は教育に一番力を入れておられましたね。私たち施設の子は親がおらんから、学力をつけなきゃ社会の中に入って生活できないんだって、学力をつけるのが第一大事で。学校に通い始めた子どもたち、
職員たちの期待は膨らんだ。しかし、児童、学校を休む。理由は泣いて言わず。親と子供と両方からいじめられました。私たち親がいないでしょ。で、学校行ったら物を取るんじゃないかっていうふうに見られるわけですね。で、何かなくなったら私たちのせいにされるわけです。新生学園の子供が取ったんだろう。取ってなくても取ったんだろうってやられるわけです。それで、あんなのは、学校から追い出せってなるわ。広島市に住む田中敏子さん。同じ中学校に学園の子どもたちが通っていたといいます。お待ちしておりました。どうぞ。みんなこうなんとなくおとなしいというかね、やはり親の愛情を受けて育っている子どもたちっていうのはやんちゃだったり明るかったりするんですよね。だけどなんかちょっとこう部屋の隅でね静かにしてて、そうかといって学園の子どもたちがこうね寄り添ってっていうふうでもなかったんですけどね。確かに偏見もあった。しかし教育は孤児たちにとって希望だった。お小遣いがあるんですよ、新生学園でもね、盆と正月にそれを使わずに取っておいて辞書を買いました。英和辞典と和英辞典と。お小遣いは結構あるんですか？いやいや、一生懸命貯めるんですよ。上栗は白石さんをはじめ多くの園児を高校へ進ませた。戦争が終わってからまだ数年、高校に通うこと自体が珍しい頃だ。親がおるもんでも高等学校に行けないのが半分以上おるのに、親がおらん子がなんで高等学校の普通科に行かなきゃいけんのかってから、風当たりが随分きつかったようですよ。当時を知る人に電話で話を聞くことができました。新生学園の卒園生、高木美恵子さん。卒園後は看護師として働き、現在は神奈川県で暮らしています。園長先生はもうね、教育しか私たちに残るものはないから、県庁とすごいねやり合いながら私たちを入れたみたいですよ、高校に。孤児に高校は必要ない。教育現場にさえそういう考え方があった。で、校長が園長来いと、で父は言ったら、孤児に高校はもう贅沢だと、働きに出せと言われて、父は大喧嘩して、こういう親がいない子供だからこそ高校卒という資格をね取らせてやりたいんだと。行政や教育現場と対立しながら孤児たちを学校へ通わせた上栗、子供たちにも自覚が芽生え始めた。朝4時30分子供たちを起こす。試験勉強のため案外早く起きるのが嬉しい。去年までの子供たちと比べると今弱の感がある。上栗は高校に通う女生徒を学園の敷地内にあった自宅に住まわせた。朝晩お食事の準備から、夕方はお風呂の準備から、家庭にいるようにして、お弁当もねすごい綺麗ないいお弁当を作ってもらって。白石さんは新生学園の仕事を手伝いながら高校を卒業し、広島大学へと進学した。
だからご飯を炊いて、それから炊き終わったら元町高校に行って、授業が済んだら帰ってきて、また天ぷらを揚げたりおかずを作ったり、そういう手伝いをして、それから園児たち の勉強の様子を見て、わからんとこなんかを聞いては教えて。広島大学を卒業し、小学校の教師となった白石さん。孤児だということをオープンにすることはあまりなかったといいます。それでも話しづらかったの。悪く言うわけじゃないけど、最初に勤めた学校の教頭先生はバカにしよったね、私みたいな人間を。校長先生はそうじゃなかったですけどね。私が稚拙不審だっていうこと言わざるを得んかったんですね。で、バカにしよったですよ。園を出た孤児たちの中には、過去の関係を断ち、家族にも口を閉ざしている者も多いのです。60年ほど前、田中さんのもとを中学時代の同級生で新生学園の園児だった男性が訪ねました。まあ、お茶をお出ししてお帰りになってですね、それきりはしてないんですよ。で、同窓会が、まあ、その後50ぐらいになってね、できまして、で皆さん一生懸命世話してくださるので、年々集まってたんですけどね、そこに出てくることもなく。人によると思うんですよ。連絡して会うことができて嬉しがる人もおるだろうし、迷惑だっていう、過去が知れるから迷惑だっていう人もおるだろうし、いろいろだと思うなっていう。孤児として育った記憶、周囲の偏見から長い間封印していたその記憶を白石さんが語り始めたのは、教職を終えようとする頃のことだった。校長の終わり頃にはチラチラというのは言ってましたけどね、戦争のために親がおらんようになった子らが余計おるんだいうことをやっぱり伝えなきゃいけんだろうなと思って。こう話す白石さんに、私は今の新生学園に行ってみませんかと持ちかけました。しかし今の子供たちとは置かれていた環境が違うから私の話は伝わらないと思う、そう返事が返ってきました。白石さんには思い出の場所がある。あの建物を目印に泳ぎに来よったんですよ、あの大きなのを。それで岸に着いたらね、引き返してきよった。広島市内を流れる本川、体力をつけさせようと夏場になると、神栗は子供たちをこの川で泳がせた。夏は昼寝の時間が済むのが楽しみでね、泳ぎに行けるんで。神栗はスポーツを教育の一環として取り入れた。男の子は野球を園長先生がやらせたいことでね、女の子はバレーボールをさせようと思ったね。みんなの団結力というか、助け合う気持ちを育てるためにやられた。みんなで力を合わせてボールを追う、子供たちは夢中になった。特に野球は
児童養護施設が集まる大会では中国四国地方で優勝するほどまでとなった。今もその伝統は受け継がれ、新生学園の子どもたちは全員でスポーツに励んでいる。スポーツは協調性、それからルールを守る順法性、そして上級生や職員に対する礼節、ただそれ身についたらその子の宝になる将来。学園で生活する子どもたちの背景は、神栗が施設を立ち上げたあの頃とは変わった。そうです、昔は親のない戦争で急に家庭がなくなって、今はもう親はいる、家庭はあるんだけどいろんな事情で入ってきてますからね。戦後の混乱期を経て高度経済成長期に入ると、学園に集まる子どもたちが背負う背景が変わる。虐待や育児放棄、家庭が崩壊し置き去りにされた子どもたち。神栗はそんな子どもたちを戦争孤児同様正面から受け止めた。1995年、神栗は76歳でその生涯を終えた。育てた子供は2000人以上にもなっていた。広島を原爆の廃墟から今日までの復興に導いたのは、例えば新生学園に見られるような名もなき人たちの一つ一つの努力の積み重ねでした。しかし、常に神栗さんの心に刻まれていたのは、学園の原点となったあの日のことです。哀れ豪華に溶けたぎる命なりせば、せめてもの水を捧げてあげしもの、あまた腹から悲しみの心を寄せ合い天に舞う、燃ゆるあの日ぞ悔いふかし。ありました大事にしすぎた。引き上げ孤児だった白石さん、これですね、肌身離さず大切にしている写真を見せてくれました。これずっと持ってます。縁沼で持ってるでしょ。私を育ててくださったのは神栗園長先生ですから、このネクタイを覚えがあります。ずっとしてられたこのネクタイを。戦争で傷つけるのも傷つくのも、そして手を差し伸べることができるのも同じ人間だ。原爆の焦土の中で一人の青年は自らの心に従い動いた。あの日の後悔を繰り返さないために。